僕の脳内ラジオ。はい、ということで、今週もラジオやっていきたいと思います。第3回目ですね。オープニングトークなんかもしたいんですけども、あんまりオープニングトークしたらね、新規の客が離れていくんで、もう早速本題のテーマに入りたいと思います。ということで、本日のトークテーマはサッカー日本代表がしょぼい理由。はい、まあ先日もドイツ戦、トルコ戦とサッカー日本代表のね試合があったんですけど、まあスコアで言うとね、ドイツには4-1、トルコには4-2で勝ちはしたものの、内容はひどくてですね、日本が弱い理由が多々見えてきて、試合を見た時に僕はね、こんなんじゃワールドカップ優勝ははるか夢の夢やし、まあ次の大会アジア予選を突破するのも非常に厳しいんじゃないかと思って、まあ、愛の無知で、サッカー日本代表の今足りない部分を指摘していきたいなと思います。やっぱりね、森保監督とか、日本サッカー協会の方とかはね、まあ、内側から見てるんで、わからない部分多々あると思うんですよ。外側から客観的に見てる私たちよりは。なので客観的に僕が指摘してアドバイスとしてね、これもし聞いていただけたら、参考にしていただけたら嬉しいなと思っております。はい、ということでね、まず一つ目、サッカー日本代表が弱い理由、キーパーの決定力のなさ。はい、サッカー日本代表のキーパーって非常に決定力がなくて、この前去年やってたワールドカップも、権田選手がね、ずっと3試合フル出場してたんですけども、フル出場してたんですけど、4試合フル出場って言ったら、90分やとして360分、まあ6時間あるわけですよ。6時間ピッチに立っててね、権田選手1点も点決めてないんですよ。90分ピッチに立ってるだけやったら僕でもできるんですよ、それって。で、なんか止めた時はね、盛り上がってるかもしんないですけど、止めるか決められるかなんで、初戦は2分の1なんで、じゃんけんよりも高い確率で止めれるんですよ、勝てるんですよ。だから止めるのも全然すごくないんで。で、サッカーってね、相手より点を多く取るスポーツなんで、守ってもしゃあないんですよね。いくら守っても0対0で引き分けなわけですから、そこで権田選手が点を取らないといけないわけですよ。90分も一番長くピッチ上にいるならね。けど点を取ってないってことで、やっぱりこのサッカー日本代表のキーパーの決定力のなさっていうのが非常に今目立ってますよね。まあやっぱりこれって、けど少年サッカーとかから、まあね、僕もやってたんですけど、少年サッカーとか、キーパーって一番人気ないポジションで、みんなフォワードやりたくてサッカー始めるんですよ。で、そうやって体験行った時に、一番下手なやつがキーパーに回されるんですよね、才能ないやつが。だから日本代表のキーパー争いって言っても、才能ないやつの集まりがその中で一番を決めてるだけなんで、やっぱりまあしょぼいんですよね、普通にどう考えても。だからね、やっぱりもっと、これからシュミット・ダニエル選手だったり、中村浩介選手だったりね、そういった選手とかがどんどん点を取っていくことで、かっこいい姿を見せて、これからの日本代表のキーパーの決定力のなさというのを改善していってほしいなって思いました。はい、ということで、次2つ目ね、ハーフナーマイク選手の不在。はい、皆さんご存知かなって、サッカー好きな方ってご存知かなと思うんですけど、まあ何年前でしょうね、あれ結構前まで日本代表にいたハーフナーマイクっていうね、まあハーフか外国人かようわからんでっかい選手がいるんですけど、まあね、日本代表ってね、セットプレーが弱いんですよ。コーナーキックになろうがフリーキックになろうが、全く得点の匂いがしない。で、ましてやコーナーキックなんかね、中には蹴りますけど、まあみんな身長他の国の方が高いんで、みんな跳ね返されるわけですよ、基本的には。そこでね、ハーフナーマイク選手の圧倒的な高さ、ハーフナーマイク選手を読んだら、そこの決定力不足も全て解消されるんですから、ハーフナーマイク選手読んでほしいですね、今でも。もう何年も日本代表に選ばれてなくて、
いやけどその割には日本代表の試合があるたびに解説とかも今の日本代表はセットプレーが鍵って言われてますよね、ここをどううまくこれからセットプレーで得点をどう取っていくかが重要になってくると思いますみたいな解説をすることがよくあるんですけど、いやそんなもんはあの今の日本代表の選手たちではもうどう頑張っても無理よ。そのハーフナーマイクの圧倒的な高さ、圧倒的な得点力、圧倒的なヘディングの強さがないと。だからね、今すぐにハーフナーマイクを呼んでください、うん、でまあもう最悪ハーフナーマイク呼べないんだったらクルトワっていう選手がいるんですよ、ベルギー代表のキーパー。あの人もね非常にでかいんで、あの日本代表のフォワードとしてクルトワを日本に帰化させて呼んでください。まあヌートバーみたいな感じですね。ヌートバーも日本人じゃないのにね、みんなヌートバーは侍魂があるとか言ってね、嘘みたいなことで喜んでましたから、ぜひねハーフナーマイクもしくはクルトワを日本代表に呼んでください。で最後ね、森保監督の髪型がおかしい。はい、これがまあ監督ってチームのアイコンなわけで、で選手も監督を優勝させたい、監督に勝利を渡したいっていうので頑張ってると思うんですよね。でそんな監督があんな意味のわからん髪の毛やったらね、あの選手たちもモチベーションが上がらないんですよ、監督への尊敬もないでしょうし、うん、ってなってくるとね、やっぱりねチームとしての方向性がずれてくるんですよね。やっぱりそのね、昔パプリカを歌ってらっしゃった風鈴さんとかも方向性の違いで解散しましたから、方向性の違いっていうのは生まれるべきではないんですよ。でそう考えた時に、うん、一番方向性を決めつけるというか導くのは監督であって、その監督が選手から信頼されてないっていうのが一番の問題 で、そのためにはあの髪型を変える必要があると思うんですよね。やっぱりね、森保監督のあの髪型ってね、ほぼちびまる子ちゃんみたいな髪型で、あの髪型で尊敬されてるやつ見たことないんで、ちょっと森保監督を直ちに散歩じゃない散髪させてください。角刈りとかが僕的にはいいんじゃないかなって思いますね。威厳も出て、で結構角刈りも似合うと思うんですよね。シルエット的には多分今の髪型でもなんていうの、真っ黒のシルエットにしたらほぼ角刈りみたいなシルエットにはなってると思うんで、そのまま角刈りにしてもらうのが一番似合うかなと思うんで、ぜひねそれも検討してくださいということでね、今日のラジオはこんでぐらいで終わりたいと思います。ほんまに何言ってるんだこいつはってずっと思ったかもしれないんですけども、こういうラジオをねよくラジオトークでやっておりまして、このラジオを聞いてね、あのミギーさんという方がね非常に気に入ってくださってファンになってくださったんで、ミギーさんに向けてやってますこのラジオは。ということで皆さんありがとうございました。まあ、ここまで聞いてくれた方の中でね、チャンネル登録とかしてない方はねいないと思うんですけど、いたら、一人でもいたら、ほんまにチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。で、あと、ラジオのね、ラジオというか、この YouTube の、高評価の方もよろしくお願いいたします。ほんまに、おもんない話もしてますし、素人の喋りで聞いてられないとは思うんですけどもね、ラジオ好きな方いれば、聞いてくれたら幸いでございます。ということで、今回はこれぐらいで終わりたいと思います。バイチャー。